溶接してみました。ここの真ん中を溶接しています。そして磨いたんですけれども、まだちょっと裏側とか失敗しているところもあります。このように縮みました。ミラーがこれぐらい入っているとかなり運転しやすいですし、後ろも、ボディのお尻まではっきりと映ります。以上です。